11分発琉球新加入行き電車は4両で参ります。秀の乗車駅1番から15番、ホーム中堀より前でお待ちください。13分発急行一宮行きも4両で参ります。ホーム中尾水色の乗車駅7番から18番でお待ちください。ホーム前の方には止まりませんので、しばらくお待ちください。電車の到着までしばらくお待ちください。